さん、こんにちは。本日はついに録画することに成功したので、食料泥棒の実態をご覧いただきたいと思います。シラスは気まぐれでご飯を食べるタイミングがまちまちなので、カツオに食べられないようにテーブルに一旦退避させています。見張っている時はシラスがテーブルのご飯を食べるのですが、席を外していて戻ってくるといつもなくなっていて、本当にシラスが食べたのかと疑問に思っていました。なので今回は定点観測して実態を調査してみましたので、ぜひご覧ください。それでは行ってみましょう。でしたか。カツオが犯人だったようですね。しかし秋田県の食い意地はすごい。今生後6ヶ月で成長期なので余計でしょうか、体も大きくなってきたので食べられないようにもう少し違う場所に置くようにしたいと思います。多頭飼いの方でご飯を取られないいい方法がありましたら、ぜひコメントで教えていただければ助かります。